時52分発普通小金井行きです。発車までしばらくお待ちください。通過いたします。危ないですから黄色い線までお下がりください。まもなく2番線を列車が通過いたします。危ないですから黄色い線までお下がりください。